皆様こんばんは。こんばんは。いよいよ奈良遠征まで1ヶ月を切りました。そうですね。はい、あっという間でございます、はい、関西の皆様お待たせしております。はい、お待たせしております。まだまだご予約受付中でございまして、はい、まだ詳細をちょっと発表したんですね。そうですね、はい、ね、やりますということしか言ってませんでしたので、はいはい、内容が気になりますよね。はい、そうですね。あ、でもあの社長、あの最近ですね、はい、イベントの告知をすると、うん、内容を発表する前に予約が埋まりつつありまして、はい、ありがとうございます。はい、それであのいつもですね、それに甘んじてあの内容を発表してないこともたまにですね、イベントございますので、今回はちゃんと、はい、告知をしたいと思います。はい。基本的な内容といたしましては、まあ、前回のですね、そうですね、イベントと合わせるという形で、ね、これ地域によってね、高くなったり安くなったり、そうですね、酸素が多くなったり減ったりするのね、はい、大変なことになりますから、はい、もう全国恨み買っちゃいます、はい、全国平等に、はい、ということで、まずはあの ECU の新規の方ですね、はい、こちら前回と合わせて 10% をこちらに対応させていただきます。はい、はい、もう続々とですね、もうコンピューターのご予約もいただいておりますので、新規、もう特に新規の買い替え 10% ですね、はい、スペック2プロの場合は12万円ですので、はい、1万円ですね、はい、大きいですね。大きいです、はい、お出入っております、はい、ぜひお願いしたいと思います。で、少し前にあのハイプロタービンのですね、解説動画、社長と一緒に撮らせていただいたのを上げさせていただきましたけども、今回もですね、実はお問い合わせでスペック1と2で比較されているお客様が実は多いんですね、はい、あの今 LINE の方でお問い合わせたくさんいただいております。もしかしたら今見ていただいている方の中には、あ、それ私のことかなって思ってらっしゃる方がいらっしゃるかもしれませんが、はい、1と2で比較した場合、まあ、あの1のちょっと下をね、もうちょっとこう全体的にノーマルグラフを上に持ち上げたような感じですね、はい、まあ、大体それが2になりますので、はいはい、で1はまあどちらかと言いますとちょっと中間から上ですね、はい、うん、そこをちょっとモリモリっときた感じですね、はい、でまたそこが2が下が変わって、またプロになっていきますと、また全体的なですね、まあ、下のトルクが、はい、うん、さらに盛り上がってですね、はい、そうですね、まあ、そういった感じです、はい、ざっくりしてますけど、ざっくりしてますけど、はい、まあ、あの本当に大きな改変になりますので、やはり1と2であってもですね、じゃあどういう違いがあるのか、まあ、パワーグラフは公開させていただいておりますけれども、あの気になる方は公式 LINE を通してですね、はい、あのどんどんあの、まあ、文面でも構いませんし、ね、あのお時間のお約束を取らせていただいて、お電話でも構いませんので、ほんとあの、まあ、大事な金額の購入のですね、そうですね、前に、ぜひご相談いただければ、はい、そうですね、しっかりご説明させていただきます、ね、まあ、あの乗り手から言えばそういった、まあ、あの乗り味です、はいはい、で触ってるパラメーターはすごい多いですから、はい、そうですね、そこはもうバージョンによってですね、はい、あの触ってる箇所もどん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 多くなっていくので、はい、まあ、そういったイメージを任せていただければ、はい、幸いでございます。ですね、まあ、今回もですね、スペック1から、スペック2マスターまで、はい、ノーマルタービンの ECU であればスイフトスポーツですね、4パターンございますし、H36S アルトに関してもスペック1と2と2つございますので、いろいろ選択肢ありますけれども、ぜひ、ご検討いただいてですね、まあ、当日までに、ご選択いただければと思っております。はい、はい、あとそのコンピューターでさ、あのバージョンアップ、あとリミッターカットに関してはいかがでしょうか。こちらに関しましては 5% ですね、なっております。はい、リミッターカット ECU もですね、群馬でもございましたし、今回も実はリミッターカット ECU のご予約いただいているんですけれども、まあ、少しずつステップアップを先々考えていらっしゃる方もいらっしゃるかと思いますの で、ね、こちらも割引対象となりますので、はい、よろしくお願いいたします。はい、そして、その他ですね、今回奈良に関しては全体的な作業は、今回請負いはなしということになっておりますけれども、ね、限定的なものとしては、はい、MCB、こちらですね、はい、モーションコントロールビームの取り付けのみ、はい、のみですね、はい、作業に関してはい、はい、いかがでしょうか、今反響は。ようやく、はい、っていうところですかね、はい、まあ我々の勢いづけるちょっと何ですかね、努力不足それはちょっとあったかなですね。いや、こちらやっぱりこう一度実車でですね、うん、乗っていただけると、これはいいわって言ってもね、やっぱ体感いただかないことだよね、はい、でようやくこう浸透してお客様がですね、実際、あのインプレッションをやっていただいて、まあ、いろんな方に、はい、試乗にいただいて、増えてきている、まあ、途中かなっていう、そうですね、全くそんな感じですね、はい、まあ、今月はあの店舗ではキャンペーンをやっておりますので、はい、そういった感想の動画も上げさせていただいておりますが、乗ったら分かるというですね、そうですね、はい、例えば機能パーツ、いろんなカテゴリーに、本当にこう効果を生み出してくれる非常にこうバランスのいい商品ということでですね、大好評でございますので、こちらちょっとあの作業を伴うものにはなりますけれども、奈良遠征に関しては限定的にですね、
OK ということになっておりますので、ただ1日の数にもご予約数にも限りがございますのと、実はもうすでにですね3件ほどご予約いただいておりますので、ちょっとあと枠は少なくなってきておりますが、まだまだご予約受けたまりますので、ぜひお問い合わせください。はい、はい、そしてあと SW 系商品全般ですね、こちらに関しては村上さんいかがでしょうか。はい、こちらもですね展示商品 5% オフで対応させていただきます。はい、はい、ですね、商品毎度、これも毎度のことになりますけれども、ね、はい、持ち込めるちょっと一部展示品に限りはございますが、当日足を運んでいただければですね、はい、その場で購入の、意思を伝えていただいたものに関しては割引対象ということになりますので、はい、今度お伺いするですね中和幹線、柏原店様、はい、こちらの方にもし持って行ってなくても、はい、ご対応の方はさせていただきますので、はい、まずは現地まで足を運んでいただきたいなと思っております。はい、はい、まあ、ここまではもう比較的ですね、まあ、群馬との流れは一緒かなと思いますけれども、はい、今回目玉となるのは、はいはい、久しぶりですね、はい、デモカーを、はいはい、持っていきます。本当に久しぶりですね。はい、ZC33S スイフトスポーツの、まあ、当社の、まあ、1号機という言い方になるのですけど、デモカーというとですね実は何台かあるんですけれども、はい、皆様がよくご存知の、はい、昨年ですね、筑波サーキットで、筑波スーパーバトルの方に参戦をした車両ということで、こちらもタービンチューニング、まあ、SP タービンもそうですし、マフラーに関してもですね特別なマフラーがついていたりと、このデモカーだからこそ見れるパーツというのもですねたくさんついております。はい、はい、こちらの方もですね、まあ、見に来るだけでもよし、ぜひ写真を撮りに来ていただいたりとかですね、こういった機会でないと、福岡県外の地域に持っていくことがございませんの で、ね、はいはい、ぜひぜひこちらの方も楽しみにですねお待ちいただければと思っております。はい、そして最後に、はい、また今回もですね限定のステッカーをですね、はい、途中で売ります。非売品です。はい、非売品ですね。前回はですねちょっと数が品切れという言い方が楽しいかと思います。大体もう予約の倍は持っていたんですけど、はい、まあ、ステッカーうちはともにですね、はい、品切れしちゃいましてですね、ですね、はいはい、お客様からのお叱りを、はい、受けました。はい、まあ、今回は少し、中和幹線柏原店様の方に、まあ、お土産で置いてこれるぐらいの量ですね。ですね、まあ、前回もそう言いながら、はい、ここまで持ってったんですけど、そうですね、ここまではいらないだろうって言ってそうですね、はい、まあ、本当に予想を上回るご来店数でしたので、まあ、それぐらい今回もですねたくさんのお客様に足を運んでいただいてですね、はい、考えておりますのでよろしくお願いいたします。はいはい、まあ、店舗の方ですねお邪魔させていただきます鈴木アリーナ中和幹線柏原店様、今ですねこまめに連絡も取らせていただいておりまして、実際に奈良鈴木さんのですねお客様に関しては店舗から DM を直接的にですね、まあ、メッセージで LINE もやってらっしゃるということでしたので、はい、LINE であったりとかいろんな形で情報発信をしていらっしゃいますので、もしかするとこの動画を見ていただいている方の中にもですねそっちからも連絡来てるよという方もいらっしゃるかもしれませんけれども、一応ご予約の窓口としてはですね連絡した方に取っていただいていると思いませんけれども、当社であれば当社の公式 LINE の方からご予約受けたまわりますのでよろしくお願いいたします。はい、ということでですねもういよいよ1ヶ月切っておりますので、はい、暑さもだいぶ和らいできましたし、はいはい、まあ、いよいよイベントシーズンですね、突入かなというところでございます。はい、まだまだたくさんのご予約を受けたまわっておりますので、はい、ぜひこの機会に ECU そして MCB ですね、関西地方でつけたいなというお客様はこの奈良遠征この機会をぜひご活用いただければと思いますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。はい、ということで今日この辺でお別れです。さよなら。10月21日、22日は奈良県にございます鈴木アリーナ中和幹線柏原店様にて奈良遠征2023を開催いたします。こちらのイベントは ECU 書き換えと MCB 取り付け限定となっております。11月18日、19日は愛知県東海市にございますライズカートレード様にて東海遠征2023を開催いたします。こちらのイベントは ECU 書き換えを含む SW 系製品すべての取り付け購入が可能となっております。ご予約はこの度新しくイベント専用の LINE を開設いたしましたので QR コードの方からお友達登録の方をお願いいたします。奈良遠征のご予約はチャット欄に奈良遠征とお送りください。東海遠征のご予約をご希望のお客様はチャット欄に東海遠征とお送りください。たくさんのご予約お待ちしております。